皆さんこんにちは、 BC スウェルワイドリフト部門のビビロイヤルことフミヤチョです。本日は優秀なサポートチャンピオンナミを解説していきますが、その前にゲストを紹介します。どうもー、 BC スウェルワイドリフト部門レックスです。サポート解説なら任せてください。はい、サポートの鬼レックさんに来ていただきました。お願いします。ハジリフ動画ではワイドリフト入門生初心者に向けた情報を発信中です。概要欄の再生リストからぜひチェックしてください。では早速ナミの魅力を語っていきましょう。まずナミの特性について説明します。味方を守ることに特化したエンチャンターと呼ばれるサポートチャンピオンです。攻防一体の2スキルによって連戦が非常に強力です。1スキルやウルトの暴動阻害スキルによって集団戦も得意です。その反面 HP が低いため敵に捕まらない立ち回りを意識しましょう。適正レーンはドラゴンレーンとなっています。またドラゴンレーンのサポートという役割になります。サポートはミニオンを相方の ADC に譲り、回復、攻撃、視界の確保に集中するロールです。ミニオンを不要に攻撃しないように注意しましょう。次にスキルについて説明します。パッシブさざ波の後押し。波のスキルに触れた味方チャンピオンは 1.5 秒間移動速度が増加します。このスキルは自身にも適用されます。1スキル水の牢獄。水砲を飛ばし魔法ダメージを与えて敵をノックアップします。発動までに少し時間がかかるため相手の移動先を予測して撃ちましょう。2スキル潮の流れ。味方と敵チャンピオンの間を最大3回跳ねる水流を放ちます。水流は味方を回復し敵には魔法ダメージを与えます。同じ対象には一度しか跳ね返らないので注意が必要です。ファンスキル血を使いの祝福。味方チャンピオンが6秒間に行う3回の通常攻撃を強化します。強化通常攻撃は追加で魔法ダメージと移動速度低下を与えます。ウルト怪人の舞。波を送り出し魔法ダメージを与えて敵をノックアップし移動速度を低下させます。スロー効果は2から4秒間持続し波の移動距離に応じて増加します。波に触れた味方はさざ波の後押しの効果が2倍になります。スキル上げ順番。スキル上げは2、3、1の順番で上げていきます。またウルトが上げられるタイミングは優先的に上げましょう。はい、基本コンボを紹介します。 AA2 スキル AA、 もう一つは AA 自分に3スキル1スキル AA2 スキル。味方もしくは自身で攻撃阻害スキルを与えたタイミングで1スキルを狙っていきましょう。次に立ち回りについて説明します。連戦では基本コンボを使ったダメージトレードを行っていきましょう。長距離射程の通常攻撃を利用して一方的に敵に攻撃しましょう。敵に近づきすぎると射程が生きないので注意しましょう。味方や自身が削られてしまった場合は2スキルで回復しましょう。集団戦では味方の行動阻害スキルに合わせて1スキルやウルトを狙っていきましょう。育っている味方または ADC の隣で守ることを意識しつつ、自身も捕まらない立ち位置を意識して立ち回りましょう。相手にアサシンが多い場合は1スキルを残しておくのも強力です。それでは相性のいい ADC を紹介します。お願いします。1つ目、ルシアン。お互い序盤のレーニングが強力で相性がいいです。ルシアンが3スキルを使ってブリンクしたタイミングで2スキルと3スキルを付与してあげましょう。それだけでダメージトレードが有利になるはずです。2、ケイトリン。長距離射程を生かし相手をとことん削ることができます。ケイトリンが AA を入れるタイミングで3スキルを付与してあげましょう。また CC チェインが非常に強力ですので APC のラックスやモルガナとは組み合わせることも強力です。次にビルドを紹介します。ビルドはアーデントセンサー、靴、スローウォータースタッフ、ハーモニックエコー、アテネの支配、ラバドンデスキャップ。ただ靴はリコールしたタイミングや早めに積んであげるのがいいかもしれません。次にルーンの紹介です。キーストーンはエアリーや生命の泉、
波動はブルータル・ウィークネス、不滅はアダプティブ・コーヒーもしくはハンター・巨人、典型はマナフローバンドか狙撃手、基本的にはマナフローバンドがおすすめです。ビビロイヤルチャンネルではイーグオブレジェンドやワイルドリフトの動画を毎日投稿中です。ライブ配信も行っているのでぜひ遊びに来てください。お願いします。またレックスチャンネルも概要欄に記載があります。両チャンネルの登録&高評価、 Twitter のフォローお願いします。お願いします。それではバイバーイ。レーンの位置が反転されています。ワイルドリフトへようこそ。移動中です。ミニオンが出撃しました。いつか必ず故郷に帰る。一杯どうぞ。私に任せて。私に本気を出させない。これだから肺呼吸する人は魚の餌になりたいの。ファーストフライ、敵を倒しました。敵を倒しました。敵のチャンピオンから退却。魚の餌になりたいの。敵のチャンピオンから退却。私に任せて。一杯どうぞ。使命を果たす。これだから肺呼吸する人は。敵を倒しました。どう？流れに逆らう勇気はある？味方が倒されました。敵を倒しました。使命を果たすわ。エンゲージ。トップレーンのタワーが攻撃されています。味方が倒されました。敵のチャンピオンから退却。
移動中です。移動中です。危険、危険、危険。みんな海でドラゴンを攻撃。私に任せて。危険。味方チームがドラゴンを倒しました。移動中です。最初のタワーが破壊されました。味方が倒されました。エンゲージ、タワーを攻撃。エンゲージ、敵チームがリフトヘラルドを倒しました。敵を倒しました。危険。みんな海でつながっているわ。これだから肺呼吸する人は。危険。いつか必ず故郷に帰る。危険。みんな海でつながっているわ。危険。敵を倒しました。死ねば来たくない。いつか必ず危険。故郷に帰る。
敵を倒しました。流れに逆らう勇気はある？味方が倒されました。トップレーンのタワーが攻撃されています。ボットレーンのタワーが攻撃されています。ミッドレーンのタワーが攻撃されています。敵を倒しました。ボットレーンのタワーが攻撃されています。引け引け。敵を倒しました。みんな海でつながっているわ。タワーが破壊されました。敵のタワーを破壊しました。ドラゴンを攻撃。敵のタワーを破壊しました。流れに逆らう勇気はある？エンゲージ。キリングスプリント。キリングスプリント。ランプ。味方チームがドラゴンを倒しました。これだから肺呼吸する人は。トップレーンのタワーが攻撃されています。くらいなさい。私に任せて。味方チームはリッドヘラルドを倒しました。敵のタワーを破壊しました。使命を果たすわ。移動中です。みんな海でつながっているわ。バロンを攻撃。トップレーンのタワーが攻撃されています。味方が倒されました。タワーが破壊されました。ランプ。ドミネーティング。バロンを攻撃。敵を倒しました。準備運動はしっかりね。トップレーンのタワーが攻撃されています。ビクトリー。